通過する練馬のから台、富士見台、中村橋においでのお客様、向かい側の看板ホームでお待ちください。各駅停車元町中川行き47分の列車です。次は練馬に停まります。次は練馬です。池袋方面、豊島園と都営大江戸線はお乗り換えです。The next station is 練馬。Passengers going towards 池袋 and 豊島園 and passengers taking to the Old Tower Line. Please transfer at this station. 池袋方面、向かい側3番方面、各駅停車池袋行きにお乗り換えください。豊島園行き2番ホームから57分の発車です。電車は渋谷、横浜方面、副都心線、東横線、みなとみらい線直通の元町、中華街行きです。
池袋方面豊島園と都営大江戸線はお乗り換えです。
する千川要町においでのお客様、向かい側の4番ホーム、失礼しました、向かい側1番ホーム、各駅停車新木場行きにお降りください。みなとみらい線直通急行元町中華街行きです。停車駅は当駅を出ますと次は池袋です。千川要町には止まりません。この電車は渋谷から先東急東横線内は急行となります。有楽町線新木場方面、西武池袋線練馬方面はお乗り換えです。ご案内いたします。この電車は当駅57分発の副都心線急行元町中華街行きです。当駅を出ますと次は池袋に停車いたします。千川要町へは止まりませんのでご注意ください。57分の発車予定です。発車まで1分ほどお待ちください。お待たせいたしました。急行元町中華街行きです。まもなく発車いたします。ご乗車になりましてお待ちください。まもなく1番線に副都心線渋谷方面、東急東横線ドアが閉まります。手荷物をお引きください。無理なご乗車はこれから先はカーブが多く揺れますのでご注意ください。お待たせいたしました。東京メトロ新幹線をご利用いただきましてありがとうございます。この電車は池袋、新宿三丁目、渋谷方面、東急東横線、みなとみらい線急行元町中華街行き。停車駅は池袋、新宿三丁目、
は新宿3丁目に停まります。
急行です。次は渋谷に停まります。The next station is Shibuya. This train is bound for Otomachi Chukagari, the express on the Tokyu-Toyoko line. The stop after Shibuya is Nakamezuba. For stations in between, please change trains at the next stop. お忘れ物なさいませんようご注意ください。東京メトロ副都心線をご利用いただきましてありがとうございました。出口は左側です。足元とホームドアにご注意ください。
でエントリーしてますよ。競技で自分の記録を出して海外経験があって英語ぐらいできるし。俺らも大丈夫だ。海外経験に自信持っていこう。僕は誰ですか。
うん